西武線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は各駅停車安納行きです。次は西所沢です。出口は左側です。狭山線は右側です。 Thank you for using the Seibu line. This is a local train bound for Hanno. The next station is Nishikorozawa. Passengers changing to the Sayama line, please transfer at this station. 西武線をご利用くださいましてありがとうございます。各駅に止まる飯能駅です。終点の飯能には18時49分に到着します。次は西所沢です。狭山線は青い川です。西武鉄道ではお客様に安心してご利用いただくため、電車内の消毒と駅の券売機のボタンやエスカレーターのベルトなど定期的に消毒を行っております。また駅係員や乗務員はマスクやフェイスシールドを着用しておりますが、何かありましたら遠慮なくお声掛けください。引き続き感染防止にご協力をお願いいたします。所沢、お出口は左側です。狭山線下山口西武球場前山口線西武遊園地方面は2番ホームにお乗りください。今度の西武球場前駅は34分発